モーニングジャム。3、4、おもろい家族パート2。この時間はジャパンホーム&の提供でお送りします。さあ12時になるとモーニングジャムはおもろい家族パート2、おもろい家族のメッセージ紹介しております。はい、今週も大賞に輝いた方には糸物語アマオセットプレゼント。この糸物語アマオセットというのは、飲むヨーグルト博多アマオ、食べるヨーグルト微糖、アマオいちごソースがセットになったもの、めちゃくちゃ美味しいセットです。はい、ぜひ頑張っておもろい家族にメッセージをお寄せください。そしてなんといってもこのモーニングジャムは3月28日日曜日11時からとお昼3時から2回公演です。電気ビル未来ホールでおもろい落語会やります。いよいよ来週の月曜日チケット発売ということです。はい、まあ、前回のおもろい落語会やった時にね、なんと先行予約で電話回線がパンクしてしまった。すごいですよね。だから今回はね、一般発売しかしません。はい、というのも先行予約させてくれって言ったら、お前のところにはさせないと二度とさせないよっていうふうに言われたんで、はい、まあ、今回はね、チケットの入手方法4つです。はい、電話、インターネット、それからコンビニのチケット端末とプレイガイド、この4つの方法で、で最終的にはどこも同じところにつながるんでね、はい、どれが取りやすい、電話が取りやすいとかインターネットが取りやすいとか、もうそういうのは全然ないので、はい、あなたが一番得意な方法で、身近な方法でね、取っていただければなというふうに思います。はい、来週の月曜日朝10時チケット発売で、詳しくはね、モーニングジャムのホームページのブログに載っけてますんで、はい、そこのところで見ていただければなというふうに思います。まあ初師匠はね、春といえばこれだろうっていうね演目やってくれるし、はい、まあ、私は私でですね、関西の落語スタイル、剣台立てて、それでおもろい家族をタタンなんてしながらね、はい、もう前回もめっちゃ盛り上がりましたから、はい、それやるっていうことなんで、どうぞお楽しみに。はい、さあそれではね、今日届いたおもろい家族、まずはねこちら、女性の方からいただいたおもろい家族から紹介することにしましょう。えりこさんです。中地あやなちゃん、こんにちは。こんにちは。うちの旦那の話。うちの旦那、100歩譲ってイケメンです。ね、まあ、100歩譲ってイケメンですっていうのはあんまりそういう使い方しませんけれども、うん、100歩こう下がったらイケメンに見えるぐらいの程度だっていうことでしょう。本当は1万歩って書いてあるんですけど、もう分かりにくくなるので。専門学校の時に知り合ったんですが、その頃はファンクラブがあったり、すごい、外見もさることながら男女問わず誰にでも優しくって正義感が強く、本当に人気者。結婚して10年、今は自営業やってるんですが、たまにお店の手伝いに行くと、お菓子とか缶コーヒーとかたくさん冷蔵庫の中に入ってるんです。どうしたとって聞いたら、お客さんからもらった、俺甘いもの苦手やし甘い缶コーヒー飲めんけど、友達が来た時に出すんよ。誰にでも愛される旦那。しかし素の旦那は少々変わり者。何を考えているかわからない。好きな食べ物も最近知ったし、散歩に行ってくると言って2時間ぐらい帰ってこないなと思えば、知らないおじさんと仲良くなって飲んで帰ってきた。小学校の懇談会に行ってもらったら、勉強のことはどうでもいいから学校での様子はどうですかって先生に聞いたら、お家では話さないですかって質問を質問で返してきたから言い合いになっちゃったよと。そりゃそうだね、そりゃそうだね。変な先生だね。小学生の息子に好きな子ができた時は、好きな子は男女限らず全力で守る、その時に大変なことになったとしても俺がケツを持つと真剣に語る。本当に頼りになるというか、常に一生懸命な人なんです。今私4人目を身ごもっておりまして、臨月に入りました。我が家のおちびちゃん、3人目のふーちゃん、
3歳で妊娠当初はお姉ちゃんになると張り切っていたんですが、臨月となりいつ生まれてきてもおかしくないと思った子あとなった頃から、ふーちゃん赤ちゃんいらないと言い出したり、大好きな保育園も行きたがらずに休みがちに。早めの赤ちゃん帰りなのかなと思って旦那に相談すると、とだんまり。私も何考えているのかわからないし、面倒になって体調のせいか諦めていました。そしてその晩、ふーちゃんが夜泣きしたんです。うわーんと泣き出して、私の横で泣いているのできついけど仕方ないなと思って起きようと思っていると、泣き声がピタッと止みました。不思議に思って薄目を開けてみたら、旦那がふーちゃんを抱っこしてるんです。それだけでも嬉しかったんですが、旦那が、ふーちゃんどうした、怖い夢でも見たか。そしたらふーちゃんが、ママがいい、ママどこ。旦那は、ママはお腹に赤ちゃんがいるからちょっときついんだよ、パパの抱っこでもいいかい。赤ちゃん嫌、赤ちゃん嫌い、ふーちゃんのママ。そっか、寂しいよな、我慢しとったやろ。ふーちゃん、パパと少しお話ししようか。うん。ふーちゃんは、ニーニーとネーネーのこと好き？うん、好き。じゃあニーニーとネーネーからふーちゃん嫌いって言われたらどんな気持ち？悲しい。じゃあふーちゃんも赤ちゃん嫌いって言ったら赤ちゃんも悲しいんじゃないかな。わかった、ごめん。この時私のお腹に言ってくれたように感じました。お、ふーちゃんだったら優しいお姉ちゃんになれるよ。ふーちゃんいっぱい遊んであげてね。私がミルクあげる、そしておもちゃもあげる、そしておんぶもする。じゃあ赤ちゃんも喜ぶよ。でもね、ふーちゃん無理はするなよ。寂しくなったらママでもパパでもいいからギューってしてって言っておいで。いつでもギュッとしてあげるから。パパじゃあ今ギュッてしていいよ。もうこの時点で私でも泣いていたらわかるので心の中でせっかくの雰囲気を邪魔してしまうんじゃないかと必死でバレないように泣きました。ふーちゃんが、パパニーニーとネーネーもギュッとしてあげて。よし待ってて。旦那は隣の部屋で寝ている小学生の長男と長女を抱っこして自分のベッドに寝せたようで、今日はみんなでギューして寝ようと言い、静かになった夜中に私この人と一緒になってよかった翌朝、人生で最大級に目が腫れた私が見たのは、シングルベッドにぎゅうぎゅうに抱き合って幸せそうに眠る旦那と安心したような顔の子供たち、4人目も張り切って産むぞーと思った出来事でしたね。えまあね、なんとなく本当ね、子育てで4人目っていうことでね、お母さんもちょっと心配してるようなところ。どうしたんですか？そうですか、本当に心が温かくなりましたそうですか、はい、よかったよかった、ね、君もまあね、いずれもしかしたら結婚するかもしれないし、はい、結婚したらね、また子供ができるなんていうこともあるかもしれません、はい、その時に今日のねメッセージを思い出し、はい、うん、その時隣にいる人がこの人より素晴らしい人か、はい、そうでもない人かなかなかこんな方いらっしゃらないですよね。だろうね。そうですね。だからこうやっておもろい家族に、はい、なるんじゃないかなというふうに思います。うわー、これもう一曲、もう一つね、本当だったらこんだけ集まってくれてるからね、はい、もう一つ行きたかったんですけれども、はい、ごめんなさいね、皆さん、もうお知らせ行かなきゃいけないね、時間になっちゃいましたね。おもろい家族って本当ね、皆さん大好きだから長く聞きたいじゃないですかね。おもろい落語会に来る
30分から40分ぐらいね、今回はねドーンとやろうと思ってますんでね、楽しみにしといていただければというふうに思います。以上、おもろい家族パート2でした。